こははるみです。今階段を下ってるんですが、ここに船が止まっています。じゃーん、クルーザーです。そして遠く、すごい遠いんだけど向こうには東京タワーが見えます。ナンバーワンデックの向こうなんだけど、今日は色が違います。カラフルです。